はい、皆さんどうもこんにちは、ハッキーです。今回もね、サンアンドレスやっていきたいと思います。で、見てください、これこちらね、着替えてきましたよ。今回もしっかりね、イメチェン。いやー、これね、しかもこちらバイクね、この時のためだけにしっかり撮ってきました。高速道路でね、ちょっと若干時間かかりましたけど、これ見てくださいよ。某映画のね、ドゥドゥンドゥンドゥドゥンドゥドゥンドゥンドゥドゥンドゥルルー。あ、じゃあ今回はね、シュワちゃん、ここのウージーのね、カジノミッション行きたいと思います。いや、なんかちょっと若干久しぶりな感じするな。気のせいかな、僕だけかもしれないけど、ウージー久しぶり。なんか結構ね、ロージーとかいろんな人のミッション行ってましたからね。テンペニーとかフィッシュインアバレル。あ、またランファーリーや。めっちゃ無口のランファーリー。サインお願いします。びっくりした、今自分で着替えたのに誰かわからなかった。CJ だ、誰やねんと思った。今めちゃめちゃ柄悪になってるやん。では新たなパートナーに、そうそう、共同経営者にね、なったからということで、このフォードラゴンズカジノの、いいね、面白い展開になってきたよ。え、う、面白い展開終わり、一瞬で終わったやん。ターミネーター、トゥルルルルルトゥルンドゥンドゥルンドゥルンドゥン。でもなぜかサブマシンガンだよな、ドライブバイが。これがショットガンやったらめっちゃかっこよかったのにな。あの片手のね、片手のショットガンやったらバカかっこよかったけどな。じゃあもうついでに、何やのお前、並走してきやがって。このマットドック行きましょうか。うわ、人引いてやんのこいつ、悪い。警察に言ってやろう。え、携帯誰？もしもし、カール、ケンだ。レオーネ？サルバトーレ？ローゼンバーグやん。トライアドとことを構えるらしい。ちょっと、お前、俺のバイク、お前何してんの？え、サルバトーレ？ GTS3 の。マジか。あ、そうか、時系列的にこっちの方が一番昔なんやん、サンアンドレアスの方が。え、ちょっと待てよ、カリギュラ。え、めっちゃ気になるやん。もうそんなん行くしかないやん今。マジか、ドン・サルバトーレがカリグラスに攻めに来た。しかも今作はね、主人公が型を持ってるのはこのトライアドの方やからな。3だと一旦ね、一旦レオーネファミリーの型を持ったりしてたんですけど、まああれはあれで急展開やけど。いや、マジか、うわ、面白い。マジで トリロジー全部やっといてよかった。同時で実況しといてよかったわ、ほんまに。うわ、こいつらも、あ、違うか。え、トゥルースに洗脳されたんじゃん、違う、吊るされてるだけ。え、これサルバトーレ？マリア、サルバトーレの愛人やん。ここで出会った。トニーや。え、このおっさんもしかしてトニー？いや、違うよな、さすがに。マジか、ここで出会ったんや、マリア。しかも CJ と出会ってる。ん？息子？え、息子の名前は？え？ジョイ、息子？え？頭こんがらがってる。フォレッリが資格を送りやがった。あ、フォレッリね、ソニー・フォレッリのフォレッリ兄弟。やばいぞ、ここで全部つながってきてる。どうだ、お前やってみるか。もちろんです、必ず仕留めてみせます。
何してんの？あ、そうか、下に隠してんのか。あのね、ケント・ポールとかは足引っ張りそうなんで、そういうことかな。え、マジか。え、ちょっと待てよ、急展開すぎるけど。あれ、俺のバイク。あ、そう、いや、やっぱターミネーターといえばこのバイクで行くしかないやろ。ドゥルルルルドゥルンドゥンドゥルン時計ドゥルンドゥンドゥルン。え、めっちゃ近いやん。マジかよ、もうほんまに急展開すぎるわ。あかん、マジで。はい、パイロットやからそこ応答しなさい。はい、格納庫の飛行機を盗め。ほう、なんやろ、あれかな、どうどう？え？何これ？これどうどうちゃん？あー、俺のターミネーターのバイクが。まあいいや、行くか。おい、四角の飛行機がラスベンチュラスに着く前にジャックしろ。マジ？え？あれか、リバティシティから来てんのか、フォレッリが。これソニーやったら面白すぎんな。いや、そんなわけないか。それは違うもんな。いやー、面白いな。そうそう、結構ね、サルバトーレのレオーネはいろんなマフィアと対抗のあれになってますからね、状況にありますからね。3の時だけじゃなかったんよ、もうサンアンドレアスの時からバチバチやっとったんよ。ってことはもうだいぶ長い間やってんねんな、みんな。お疲れ様です。水平線しか見えへんけど大丈夫？え、もっと上？あ、ロロロロロロ。え、どないすんの？ほんでこれ、飛行機の後ろのリングを通過しろ。ほう、楽勝じゃね。うわ、かっこええ。うわははは、 CJ マジでかっこよすぎやろ。いやいやいや、無理無理無理、アクション、もうトム・クルーズにも無理やで、こんな。びっくりするやんけ。暗い方おもろすぎやろ。ガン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 。なぜ一人称血だらけ。え、後ろおるって、後ろおるって。よし、倒すんかい。え、操縦席。いや、さすがに操縦で、あ、そうかそうか、 GTA の世界やからな。ちょっとマトリックスとはごっちゃになったわ。タンク、飛行機の操縦プログラムをちょうだい。ちょっと全然違うな、 GTA でマトリックスとはごっちゃうな。いやー、すげえな、めっちゃかっこよかった今。CG あんなことできんねんな。だってクロードも、僕の一番好きなバイスシティのトミーでもさすがにあんなアクション映画よろしくのね、あんなんできひんでしょうね。あんなミスったら終わりですからね、飛行機からそんな飛び降りてね。そこら辺の根性もさすが CG やな。ちょっとやっぱ好きになりましたね、 CJ のあのカリスマ性というかね。よーし、着陸やで。ジャックの仕方やばい。え、どこ着地？これでいいんじゃん。あ、いけたいけた、これでいいんか。 OK。 いやー、面白い展開になってきたな今回も。よし、じゃあこれでさ、なんか携帯かかってくる。ほう、書類は入手したか。どこかで落ち合おう、話がある。ラスブルー発のゴーストタウンをしてるか。ゴーストタウン、え、誰誰誰、書類って誰？
このマットドッグは、これ、あ、そうや、思い出した、この前の FBI から書類奪ったやつや。で、それをまだテンペニーに渡してなかったんや。そうそうそう、その時のクリアの時もね、僕言いましたもんね。なんかテンペニーに渡した瞬間がクリアじゃなくて、なぜかその奪った瞬間がクリアだったんで、あれ届けんでいいのみたいなことを言うてて、で、話の続きがここやったんか。なるほどね。そのテンペニーや、ここのさ、砂漠のテンペニー、ここね。よし、じゃあどうしよう、じゃあ次マットドッグ行きましょうか。マットドッグ行こう。そういえば最近ね、冷却台を買ったんですよね。パソコンでキャプチャーしてるんで、ちょっと重くなるの嫌なんで買ったんで、いや今まで重くなったこと一回もないんですけど、まあね、念には念をということでやったんですけど、まあめっちゃいいですねこれ。全然パソコン温まらへんし、めちゃめちゃいい。マットドッグ、飛べ、行け、飛べよ、お前ならできる。前はめっちゃ売れとった。あ、マットドッグ、あれや、マットドッグ邸で侵入しとカジノで全財産すっとんだ。マジか。知らねえやつに言われたかね。自殺を応援されるってどういう気持ちなんやろ。よし、 CJ 優しい、 CJ めっちゃ優しい。マネージャーがやられへん、ライムブックも、これ CJ の仕業や、ごめん。ロックオージーとやらの時代。うわ、かわいそう、かわいそう、これ全部 CJ のせいや。だから止めてんのか、 CJ 責任感じて、うるせえ。当たれば大儲け。お前詰めて。一丸となって。あかんあかんあかん。受け止めてやる。しで自分のせいやとはいえかっこいいな。マットドッグの命を救え。なやこのミッション。ええ。トラックに乗り込め。はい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 。トラック、はい。この青いとこね。こんなんで受け止めれるんか、ほんまに。心配でしかないけど。おい、何しやがる。いや、ごめんごめん、ちょっと今、人の命救うとこやねん。ちょっともう、What the fuck とかやめて。ちょっと待てよ、間をこう、飛べ、俺の思い出となれ。思い出になるんか、これ。悪夢にしかならんと思うけど。マットドッグが足を滑らせたらトラックの荷台で受け止めろ。なんやねん、その、ちょ、待って待って、なんなん、この急展開。待って待って。死ぬならその服いらないだろう。これ何してんのこいつ、このフラフラして。なんかやってるか。今度こそ飛び降りる。あかん、やばいぞやばいぞ。左の方か。ちょ、よしまたなんか病院運べ。車をぶつけるとライフが減る。何じゃねんこれ。アルチューめ、更生施設に送ってやるぜ。あ、アルチューなんや。俺はまだラップスターか、史上最高さ。ありがとう、よくある。このどん底の人生から救ってあげましょう、マットドッグを。ちょっとこれは見るに大変、さすがに。 CJ もだいぶ責任感じてるでしょうね、これは。あの時 CJ がマネージャーともども、マットドッグの家のガードマン全員ぶっ殺したから。いやー、かわいそうなことしたけど、まあこれはこれで展開としては面白いか。うん、これからマットドッグのこの再生を図るというね、新たな展開が生まれたということですね、多分ね。よし、おい、もう死ぬなよ。またステージに上がってくれよ。カムバックの時が来たら手助けしてくれるか。もちろんだ。すげえ、ここでマットドッグと友達になるんや。知り合いになるねんな。面白いなこれ。で、多分あれやろ、電話かかってくるのじゃん、マットドッグから。この前ありがとうなみたいな。で、彼のミッションが出てくるみたいな。
まだすぐには出てけへんかな。じゃあ今回はここまでにして、次テンペニーのミッション行きましょうかね。次の動画ではね。よし、じゃあ今回は2つメインミッションクリアしたということで、1つねなんかサイドミッション行きたいと思います。おい、で今回はね、何にしようか迷ったんですけど、まあまあまあちょっと軽いの一発やっときますかということで、多分このロスサントスのこのレースね、アリーナのレースまだ1個やってなかったと思うんで、最後のねアリーナこれをねもうクリアしてアリーナ全クリしときましょうというとこで、いうことでね、じゃあ早速向かっていきたいと思います。よーし、着きましたよということで、どっから入るんか、あ、ここか。よし、じゃあね今回最後ですね、アリーナ。いやー、すっきりするなこれで。アリーナも全クリか。どんどん 100% に近づいてる感があっていいですね。よし、8トラック。あ、これあれじゃん、8周するやつじゃん。あれ6周か、なるほどね。あ、痛い痛い。これピットインとかあるの、これない。え、パイン、あ、これほんまにあれや、バイスシティのまんまやわ、パイーンっていうやつも。そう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 、痛い。ちょ待って待って待って、結構なんかグリーンってなっちゃう。これあれじゃん、ホットリングレーサーじゃんこの車。やば、おーおー、え、これ合ってる。 OKOKOK。 え、結構やばいこれ、小回り、サイドブレーキがかかりすぎてやばい。そう、バイスシティも思ったけど、このパーンって何、うん、パーンって何やろ。そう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 、これあれかな、サイドブレーキじゃなくて普通にブレーキ踏んだ方がいいかもしらん。うん、サイドブレーキ踏まん方がいいかも。お、結構ラップのあれが短いな、1ラップあたりが結構短い。あっという間、あれなんか一人諦めてるめっちゃふてくされてるやつおった。さすがにあかんやろ。いやー、あのね、ちょっとこれも雑談に入るんですけど、いつも皆さんのねコメントすごい助かってまして、雑談に入った瞬間にあれやな、めちゃくちゃやってるけど、すごい助かってまして、すごい元気もらってるんですよね、本当に。毎回言ってるんですけど、本当に嬉しくてですね、なんかこう、なんていうんですかね、もうプレーについてもね、結構、なんか言ってくれたりとかね、あとアドバイスとかも結構くれるコメントとかあるんですけど、とかね。面白いコメントとかもあって、一緒にこう楽しんでくれてる感がね結構見れるんで、コメントはね本当に忙しくて、ちょっと返信まではねちょっと全員分はできないっていうのがちょっと現実問題としてありまして、なんですけど、もうね、すげえ、もうあれやん、丸一周追い抜いてるやん。ですけどね、できる限り全部読んでるんで、本当にね嬉しい気持ちがありまして、面白いコメントなんか一人でコメント読んでケタケタ笑ってますからね、ちょっと気持ち悪いんですけど、そうそう、がっつり笑ってますからね一人で。よーし、オッケー。あ、ちょろいな、ちょろかった、諦めてた、あいつ最後まで諦めてた、意気地なし。よっしゃ、1位よ、やったね。お、え、これはこれあれやんな、すげえ、この色すげえ、モンスターね、すげえ、愛国心ペイントみたいな、あの GTA5 で言うね。でこれはホットリングレーサーちゃん、これ。おー、来たー、これ出てきたか、サンアンドレアスにも。やったね、これ好きなんよな個人的に。バイスシティでめっちゃ速かったからな。で
あれですね、もうアリーナ全部終わりましたね、これで。うわー、めっちゃ気持ちいいな、なんか全部終わったな。よし、じゃあね、今回はもうアリーナも全部終わったということで、すごいね、なんか 100% に近づいてきてる感がある。なんで俺はこんな通られへんようなとこ通ったんやろ、通ろうとしたんやろ、そらこうなるわめっちゃ積んでもうた。じゃあね、今回はねこれで終わりたいと思います。次回もねしっかりメインミッションやっていきましょう。テンペニーですね、次。テンペニーしかないんかな今。テンペニーしかないですね。あと取れのか。うんうん。あ、そういえばね、なんかあのコメントでいただいてたんですけど、次のトレノのミッションやるとここの採石場のこれがねクリアできなくなるみたいな、あの全部ね、あのなんていうんですか、一番最後のレベルがクリアできなくなるっていうのを教えていただいたので、多分トリロジーのバグじゃないかということなんで、いやありがとうございますということでね、次の回は丸々1本この採石場ミッションやっていきたいと思います。で、その次がこのトレノかテンペにねしっかりやっていきたいと思います。あるいは両方ねやっていこうと思います。はい、ではね今回はこれで終わりたいと思います。では皆さんまたねー。